歩いてないな。今日に限ってなんでなんだろう。外は大雨、落雷、洪水警報、下水道は溢れ、交通機関は完全に麻痺。お前に会えない。せっかくの二人の記念日にこんなことが許されていいのか。俺はお前のことしか考えてないよ。お前はどう？優しい優しい俺のこと早く抱きしめたいって思うだろ。これほどまでにお前のことを考えてくれる男なんていないだろうな。お前が望むものは何でも買ってあげてる。もう何年もずーっと。俺はいいんだよ。かわいいかわいいお前のために俺は何だってしてあげる。いいんだよ、好きなこと言って俺にたくさん甘えて、俺に好きなこと何でも言ってごらん。俺の人生全部お前にあげる。だって俺が生きてる時間って全部お前のためにあるんだよ。俺はお前に出会うために、お前に人生を捧げるために生まれてきた。俺はお前にメロメロなんだ。なのに今年も会えないの？じゃあまた来年まで引き延ばすつもり？お前。俺はまた1年我慢しなきゃいけないの？お前のこと次の2人の記念日には必ずって毎年毎年言ってくれるのにな。俺たち、すごく両思いなのに、恥ずかしがることはないのに、俺がたくさんしてあげるのに、お前が知ってる他の男の誰よりも、君のことを一番知ってる俺が、ふさわしいはずなのに、なかなかタイミングが合わないね。不思議だな。不思議だ。去年の今日、お前のスマホに入れた留守番電話、一昨年の留守電もあるけど、聞くかい？内容は大して変わらないけどね。今年はさ、直接来ちゃった。お前の予定が空いてるかどうか確かめに。毎年毎年、どうしてもお前と過ごしたい日が、1年に1回だけあってさ。俺はそのために生きてるんだ。俺さ、お前と出会ってずーっと、一度ももらったことのない、お前からのご褒美を待ってるんだよ。お前からの特大のお返しを待ってるんだよ。それをさ、毎年毎年、何事もなかったかのように無下にされてさ、俺悲しいよ。ん？何口もごもごしてんの？
ああ、もうそろそろ喋りたくなってきた？じゃあお前のその口を塞いでるネクタイ、そろそろ取ってあげよっか。どうだった？俺の汗が染みた汗臭いネクタイ。美味しかった？ネクタイなんかよりさ、直接確かめてみる？今日は記念日なんだし、せっかくこうして会いに来たんだから、お前の部屋に。ゆっくりお話しよ。今日はさ、二人の記念日だよ。10年分のお祝いができるね。それからさ、そのネクタイ君にあげるよ。もう必要なくなった。今日会社辞めてきた。今日から俺は自由だ。社会にも時間にも縛られることはない。お前とずーっと一緒にいられる。素敵だね。お前に貢ぐことできなくなっちゃったけど、いいよね。お前もずーっと俺のこと愛してるって言ってくれてたし、二人とも10年間ずーっとお預け食らってたんだ。でももうその運命を憎むこともない。今日はその分、たくさん愛し合おう。もうお前に欲しいものとか買ってやれなくなっちゃったけど、俺がそばにいるからいいよね。これからはずーっと俺がお前のそばにいて、お前のこと満足させてあげるからね。ずーっと寂しい思いさせててごめんね。明日からは、毎朝中から始めて、たくさん抱きしめ合って、寝る前にはまたチューをして、この10年間、お互いに寂しかった分、たくさん求め合おうね。お前とのチュー、10年間も我慢してたんだ。たくさん受け止めてね。